そのくらいなら。これもほら僕からみんないろんなところで声かけないで、やっぱね、もう。だからちょうどコロナも落ち着いたから。やけどせんよ。沖縄もどうでした？あれ寒い人向こう一回温まってきたらいいよ。焼きながらまだおお。ちょこちょこ開けて沖縄リムで。こちらはなんかそれぞれ息子さんが話されてて、こちらは久しぶり。おーい、何話してるんですか。ビデオですよ、動画ですよ。つい止まってしまうよね。固まってしまう。たまちゃんも固まるもんね。だってさ、写真撮ってるから。お、ウインナー入りました。これウインナー？フランクフルト？ちょっと良かったですか？いい、ウインナーいいね。焚き火の時はもう一人ね竹串を一人なんか懐かしいよとさ。よっ、もう一回。たー。